こんにちは、アップルマック神戸店でございます。本日は HP ヒューレットパーカー Windows デスクトップの修理なんですけど、Windows 7って書いてありますね。ここペンティアムですね。これはですね、SSD に取り替えすることと、中をオーバーホールクリーニング整備すると、なんと、事務作業でもまだまだ現役使えちゃう Windows 10の OS をインストールすると、できる、動く、シャクシャク、動くようになるということで、はい。ばらしてまいりましょう。で、今回お伝えしたいのは、これが25,000円ほどで完全に治ります。動いてるパソコンというのが重要なんですけど、動きが遅かったり、ずっと使ってなかったりしてるやつも大丈夫です。メモリがですね、もう差し替えました。メモリが4ギガだったんですけど、2個スロットルが余ってたので、当店にも余ってる、安く、お客様に増設することができる2ギガ2ギガのメモリがありましたので、合計8ギガのメモリになりました。で、この後全部オーバーホール分解していくんですけども、この分解の工程手順、ゆっくりされてください。メーカーによって形によって全く修理作業方法変わっておりますので、ね。まずなるほど、中身はこういう風になってるんか。なるほどなということを見ていただいてから、ゆっくりですね、このヒントがこういう風に上げてくださいというヒントが各所各所隠されております。だからこういうところを見て、こう上げていったら、ここで上に引き抜いて、レールがありますからね。引き抜いて、どこが、一回写真を撮りながらとかやった方がいいかもしれません。ね。写真を撮りながらどっちの向きであったのか、どこのケーブルであったのか、どこに引っかかっていたのか忘れないようにしながら、このように分解を進めてまいります。特にね、この電源ボックスのファン、すごい汚いんで、オーバーホール、クリーニング、お掃除をしなければいけません。で、無理にケーブルのとこ引っ張ると、ロジックボードの方の端子がブズッと取れてしまって大変な大掛かりな修理と変貌してしまいます。なので、ゆっくり、このヒントを頼りに、はあはあはあと。ここは上げなくてもいいかな。こんな感じか。はい。こんな感じで。ね、ヒントが書いてあるんでね。これは分かりやすいですけど。うわ、ね。こういうお掃除しなければいけない箇所。これがまたすぐ壊れる原因になりますんで、こういったところを全部お掃除していきますので、ね。ばらしているわけです。修理を当店頼んでいただきましたらば、必ずきれいきれいクリーニングいたします。
ではグリスの塗り替えとかもありますね。一旦お掃除してまいります。停止。はい、掃除してまいりました。なかなか綺麗なぐらいにはなってきたんですが、まだ残っておりますね。まあまあこんなもんでしょう。はい。あとはグリスの塗り直し CR203 に書いてありますね。
メモリー増設と SSD の取り付け25,000円。まあいい、ちょうどいい安い料金じゃないか。何かの iPhone 修理や他の修理と合わせてご注文いただけますと安くもちろんいたします。割引もいたしますので、合わせての修理もおすすめでございます。はい。あとは起動ちゃんと確認して終わらないとダメですね。ああ、最後切れちゃった。上からしっかり優しくはめてからレバーを下げて入れる。はい。よいしょ。よいしょ。はい。はい。メモリが8ギガだから8000までいくんでしょうか。コンパク8000エリート SLFFPC FG セットアップ F9 ビート。システムオプションとセット。Use system configuration plus change last boot edit save change。 はい。つきました。以上でございます。お気軽に Windows の修理の注文ご注文くださいませ。ありがとうございました。バイバーイ。